はい、ありがとうございます。タコしゃぶってできますか？タコしゃぶお願いできますか？はい、あ、お願いします、はい。召し上がった後ね、はい、ご飯を入れたら美味しい。あ、雑炊みたいなの。雑炊みたいな。美味しいって皆さん言ってますけど、食べます。食べてないから。あ、そうなんですか。でもね、出汁出てるからね。いやいやいや、美味しいのは確かだから。そうなんだ、うん。ご飯入れるんだったら少し野菜残しておいた方がいいですかね。ご飯入れるんだったら、うん、まあ入れても入れないで、うん、ね、その汁なんでも構わない。自由にどうぞ。いや、ご飯入れたい、せっかく。自由に。なんかおすすめのお酒とかってありますか？おすすめのお酒とかって。お酒？うん、ほら、国士無双っていうのとか、うん、あと、あ、国士無双ってどっちだ、日本酒、日本酒、あっちは霊酒、うん、霊酒がいいな、霊酒、うん、圧巻だってよ、最後のスコーロ、ん、それはですね、じゃあそれ一つもらおうかな。日本酒のね、量が少ないんですよ、うち。名前がいいですね、最北コーロ。わかないっぽい。あ、でも男山なんだ。うん、うん、自分ここのすぐそばに住んでる。このそばに住んでるの、男山の。男山、うん、これご飯入れてみようかな。ご飯、うん、ちょうどタコなくなった。あっという間に食べる。あ、熱いよ、熱いね、うん、熱い熱い、やけどしちゃう。ゴールデンウィーク忙しかったですか？どう？でも自分旭川にいる時からこの店に目つけてたんですよ。なんで？でも居酒屋ないかなと思って調べてて、うん、でネットで、うん、そしたらあのドミニス泊まってるんで今日、うん、すぐだったんで、うん、周りにないかなと思っていいなと思って調べてた。本当、うん、ありがとうございます。いえいえ、あたりはね、皆さん帰っちゃってるからね。ね、そうだね、うん。静かでいいなと思って。確かに。静かでいいなと思って。宗谷岬しか混んでなかった今日。行ってきたんですか？行ってきた。まだいました？うん。ちょうど行ったら観光バス来ちゃって。もうすごい人だった。だから俺一人だから写真撮るのも恥ずかしくて。あそこはね、メインだからね、うん、ね、地元の人は行かないけどね。そうだよね。何も言ってないけど、何もないから。
そこでも最北端っていうのあれで。あ、見えた見えた。見えた。うん。なんかうっすらあるなと思って。うん。よかったね。そう。今日天気良かったから立石富士もすごい綺麗だったし。今日はラッキーでした。あ、本当。うん。人気のところなんですよ。どこ、あ、宗谷岬？宗谷岬。ね。12月の31日ね。あそこでね、皆さん集まるみたい。ね、寒いのにキャンプするって言ってたね。そうそうそう。なんか来るみたいよ。ね、すごいよね。俺は今年は仕事だった。大晦日も。あ、去年か。持ってないからね。そうなの？持ってない。じゃあガラケー？から折りたたみのやつ、携帯電話、携帯も携帯も持ってない。あれ、そうなの？常にここにいるから。そったら必要ないね。必要ない、うん、あの家にはね、うん、あの黒電話、黒電話、昔の懐かしいね。懐かしいよ、音は高いしね、停電でも使えるし。まさかまだこうぐるって回すやつないよね。ダイヤルのやつ、うん、すごい、ぐるっと回す。そこにあるじゃん。あるある。あ、これだ。懐かしい。停電の時使えるよ。使えるね、うん、電話線つながってればね。あれは、携帯の中だったら停電だったらダメでしょ。そう、ダメだね。大丈夫だね、強いね。いや、何年ぶりだろう、見たの。それ横の回すやつ何？黒いやつ、横の黒いやつ。昔の電話だよね。うん、昔の電話。こう回して、そうそうそう、交換。そうでしょ、なんか映画で見たことある。そうそう、うん、使ったことはないけどね。だよね。このお店って何年前からなんですか？50年。あら、俺よりちょっと年上だ。昭和39年の東京オリンピックの時はスナックやって。え、ちょっと待って、お父さんとお母さんって今おいくつなんですか？どうしてたら聞いていいの？え、だってうちのおふくろと同じぐらいかと思ってた。うちのおふくろが73なんです。上だもん。上だった。上です。ちょっとでしょ。そっか、そんなに歴史があるんだ。50年前の稚内ってどんな感じだったんですか？うんうんうん、今の島民のところで、うん、今の島民とか、今の島民、うん、やってるところから、うん、火が出たのはそこじゃないの。うんうんうん、ここの並びずっとちょうどね、道民のところにの斜め向かいに、うん、サツドラって薬屋さんがあるんですよ。あるね、うんうん、そこがすごいね、うん、あの市場だったの、木造になってて。そうなんだ。もう、うん、昭和にな、大正からな、うん、大正の初めの、うん、建物の木造で、うん、油がギザギザ、うん、魚屋さんもあれば八百屋さんもある、肉屋さんも入って、うん、いっぱい入ってやってた、あの市場だったんですよ。ありがとうございます。うん、器、これ器、これで入れて。わかりました。そこからね、うん、導電して、ああ古かったから、ね、導電で火が出る。うん、この辺すごかったの？斜めに。うわー、すごいね。だから稚内風強いからね。すごかったよ。そうだね。この店は全然被害に遭わなかったの？うちは被害に遭わなかった。それは良かった。そこの竹道路から向こう側は、うん、今の道民のところは小さなね、料亭があったのよ。うん、今の道民のところに料亭があったの。うん、そこの方に斜めに行っちゃったから。だけどあまり今のところは、あの道民のところの市場はみんな逃げたけど、うん、建物はやっぱりほら、うん、焼けるよね。少し火が入っちゃって、うん、みんな壊しちゃった。うん、あ、そっかそっかそっか、うん、それ何年前の話？
昭和ね、うん、昭和50年代昭和あ、じゃあ俺生まれてる、あ、そうなんだ、じゃあもう40年ぐらい前だね、40年以上前だね、すごかったんだ、じゃニュースだね、すごいね、テレビには入るわね、うん、そうだね、ニュースにはなる、ニュースはガンガン入ってるわね、うん、電話は入るわね、うん、大丈夫って言われると、いや、それは心配さ、近くだ、つないよ、近くと思ったけど、お見舞いの電話だから、そうだね、うん、大丈夫だよって、うん、ちょっと今、時間あったいね、あ、そうだ、こんな時間に、いや、焼けなくてよかったね、本当ね、人がね、うん、出てきて大丈夫かって言ったついでにみんな飲んで帰る、ね、そう、それが、それが目的ないよって、魚も焼かれないよって言ったらいいんだって、うん、ここにこんなすごいね、どうしようかってて、あ、もう電気も止まっちゃったの、電気は止めた、止められた、止められた、止められた、うん、でもこう本当にね、うん、怖いよね、そうやって、うん、そんなでかいカジラすぐ近くだったらね、そう、風がどう変化するか分かんないもんね。そうですよね。